まあ国酒。はい。高市さんの、これが高い、貴重ですね。高市さんの地。今お米が蒸し上がって、麹菌ですね。麹菌です。有名な徳永さん。有名。いやー、すごい量ですね。そうですね。生きてる証拠です。お邪魔します。野津くん、なんかいいものができたと聞いたんですけど。そうですね。今年のね、はい、元旦から始めた YouTube、はい、そちらで使ってるこのアイコンですね。これをこういう感じでステッカーを作成させてもらって、はい、最高ですね。いろんなところにぜひね、そうですね。貼っていきたいですね、これね。取材をね、快く受けていただいている方のところにですね、配れたらなと思って作成しましたので。なんかもう。有名テレビ番組みたいになってきました。まだ駆け出しですけど。はい。じゃあ早速私の取材まずは純粋に買ってから。すごいおしゃれないいステッカーですね、これね。紫外線にも強くてですね、耐久性も結構あるんで。外に貼っても大丈夫ですよ。これもこの辺に。これ今 QR コードがあるから、YouTube ちょっとここ取ってくださいって言えますからね。そうです。そうでしょう。貼るのも上手ですね、これね。いいですね、なんか。いい感じですね、これね。これをぜひね、広めていきましょう。そうですね、頑張って広めていきます。はい。よろしくお願いします。いやー、野津くん、なんかいい感じのところにやってきましたが。そうですね。お酒。これ大事ですよね。大事ですよね。これ超大事ですよね。やっぱ美味しい刺身にお酒とかってもう最高ですよね。最高ですよね。で、やはり、この、北条の海で採れた魚を北条で作られたお醤油と、北条で作られた地酒、これで楽しむという、ところでですね、今日は、松山市の柳原にある雪すずめ酒造さん。はいはい。こちらにちょっと撮影協力いただいて、北条の弓道から、ね。弓道ね。ここ本当ここもいい雰囲気ですよね、本当ね。はい、もう昔ながらのね。工場があって、ここに。こちらが店舗なんですけど、ちょっと今日はまだ早朝でね、そうです。事務所の方に。はい。行きたいと思います。おはようございます。おはようございます。今日ちょっと取材で、社長、今日はよろしくお願いいたします。社長、すいません。申し訳ございません。たびたび申し訳ございません。今日ね、撮影を受けていただいてどうもありがとうございます。はい。よかったら社長どっか店頭の目立つところに。よろしく。はい。じゃあ今日は一日よろしくお願いいたします。雪すずめ酒造の飯田社長ですね。社長、今回ありがとうございます。こちらこそよろしくお願いします。で、まあこれ本当に明らかに歴史ありますよね。そうですね。創業が1915年、去年で丸110周年を。北条という地区で、その酒造りっていうのはやっぱりずっと続いてるイコール適してるっていうことなんですか？そうですね。やっぱりこう海も近い、それから仕込み水、いわゆる後ろにある高輪山系のフルーツも広くから出してやってるんで、キレのある辛口のいいお酒ができる水質になっております。はい。その酒はやっぱりあれに合いますよね。あれに合いますよね。あの辺りで泳いでる。泳いでるやつが。姿作り。はい。すみません。はい。はい、ジュースも。ありがとうございます。お疲れ様です。乾杯。乾杯。いただきます。美味しい。キャップです。はい。
この機械、はい今、お米を蒸してます。あ、蒸し米です。蒸し米ですね。家庭でいう炊飯器です。あ、はい炊飯、これ炊飯器。家庭でいう炊飯器。あ両方で、500キロ以上、あ、蒸すことができます。した米がこのベルトコンベヤーに流れてます。蒸し米の温度を下げる、あれですね。はい。高冷気っていう。あすごい壁だ。いわゆる土壁ですよね。まあ、年がら年中、こう、気温をなるべく、一定保つために。すごい。この部分をよく取られます。ああ、すこの針とかが、ごいですね、これね。すごい針、いい仕事してるな、昔の人がいて。はいはいはい。ですね。まあ、創業110年なんですけど、こっちの方はそのままですよ。まあ、この針なんかはそのままですね。110年そのままずっと。おお。すいません。こんにちは。お世話になります。お世話になります。あちょっと中には入れないんですけあ。ど、はい。麹室。麹を作るとこですね。お酒の麹の中で、まあ、私たちはここを一番大事にしてます。麹作りっていうのをやっぱりこう、酒作りで一番のポイントを置いております。まさにこう、心臓、もうまさにこう、心臓みたいな感じですよね。へここはもう関係者しか入れてないです。まさになんか、わかんないですけど、なんか、もう気のせいか建物の一番なんかいいところというか、なんかね、温度的にも安定して、そうですね。やっぱり湿度、温度はここはもう必ず、そのお米の、具合によって調整するんで、はい。そばには神様が。これが神様ですね。ね仕込みが始まる前に、え。ここで神事を。そうです。やっぱりね、お酒はもう神様の飲み物ですもんね、本当ね。神事ごとには日本酒って作ってますからね。いや。こういうの見ると、叩いてこう、蓋を開けるような、鏡があるので、使われてるような。これもやっぱり結構使われます。使われます。お祭りごととか、お祝いごとですよね。醸造室。醸造室ね。これは何でしょう？簡単に言うと、絞るところです。絞る場所です。お酒をこう、もろみをこう絞る。お邪魔します。またここは香りがいいですね、これ。そうですね。実際にタンクで発酵したもろみを、この、刃先に入れて、こうずーっと圧をかけて絞ってます。絞ったお酒がこんな感じ。ここに。ここに溜まったお酒がいわゆる貯蔵タンクに入る。で最終的に残るのが酒粕です。絞った粕が酒粕。酒粕ここでできるんだ。本当だ、酒粕。最高ですね、これ。いい酒イコール酒粕も最高ということですもんね、絶対ね。それでできるわけだから。例えば純米大吟醸を絞った酒粕は、やっぱり香りもやっぱりお客さんも多いです。待ちわびてる人が相当いるんで、できたできた言うて、もうちょっと待ってくださいね。栄養価がすごい高くて、なんか飲む点滴とかの言われてますね。まあ甘酒にしたり、かす汁にしたり、一番多いんが、お味噌汁に隠し味でちょこっと入れるんですね。味噌汁。そしたら風味も良くなって、で、栄養価も上がって、
抜群ですってよく聞きます。はい、実際試してみたらやっぱ美味しいです。味噌汁に入れる。それいいですね。いいですね。すごいね。そうなかったですね。ここは守護室。あ、守護。厨房。酵母。うん、酵母。酵母を、作る部屋って考えてる。言ったら酵母ってよく聞きますけど、言ったら、まあ、酵母のことなんですか？そうです。はい。酒の母って書いて、これをまず基本に作ります。はい。まあ、ああいうタンクで作っていくんですね。ちょっともうないんで、最終の方なんで。酵母によってやっぱもう香りとかも全然変わってくる。違います。いろんな酵母がありまして、はい。やっぱりその作りたい、雪スズメで作りたい種類の酵母を全部変えていっていますんで、はい。ものすごくあります。種類は。はい。その香りが引き立つような酵母だとか、ヒレのある酵母だとか、いろいろあるんですよ。純米大吟醸なんかは、やっぱりその香りがちょっとあるような酵母を使いますね。いわゆる仕込み蔵。いわゆるお米を蒸して、麹を作り、酒母を作り、この仕込みのタンクに、入れるわけですから、そこの、仕込み蔵。でもちょっと歴史はあります。仕込み蔵、いいですね。いい匂い。この匂い。いや、これは、また香りですね。すごい。すごい。めっちゃいい匂い。ね。いやー、すごい量ですね。まあ、これが、よくテレビで、このプラットが、がもうこれですけど、まあうちらもう最終段階なんで、あといいお酒がちょこっと残ってるんで、実際あそこにもちろん棒が刺さってたりしますけど、やっぱ途中混ぜたりするんですか？いわゆるこうよくテレビで見るんですけど、ポコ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 こう発酵してる場面が後で見せようと思って、すごい。すごい綺麗に見えますけども、すごい歴史のあるタンクなんですね。皆さんこういうのが、いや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 、いわゆる昔の放浪タンク。ここも温度管理をしてます。されてる。まあ始まりました。さっき今。今お米が蒸し上がって、いやー、なかなか本当見る機会ないから。ないです。こんなので、すごいちょうどタイミングよく。麹菌ですね。麹菌です。まさにこれが米麹になっていくわけですね。そうです。すいません。これで温度もどうやろう。調整します。
これが職人技のとこ。まだ温度があるんですよ。これをある一定の温度までするのに広げます。こういうのを見ると、本当まだまだお酒って本当手作りというか、本当日本酒はもう本当国酒って言われるぐらい、日本独特の作り方ですからね。はい有名な徳永さん。有名な徳永。でもこだわりのおじさんとして広く名を知られた。いえ、まだまだ。今、一定の温度まで来たんで、これからさっきの室、工事室に。これで階で上げていくんですね。もう昔の人はこんなもんなかったでしょう。はい。はい。それで担いでいったんでしょうね。いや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 。まあ、少し来ますね。お米が麹になっていきます。そうなんですよ。この工程をだから、10月末から米を蒸して麹を作って酒母を作って仕込みをしてそれの繰り返しで、10月末から3月いっぱいまでその仕込み期間中ということで、やっぱり生き物相手なんで休みがないんですよね。誰かがそうですね。温度管理のなんか、ね、発酵具合を見ないと、お正月もみんな、交代制で。そこがやっぱり生き物相手っていうところですね。いやー、その努力あって僕らは美味しいお酒を飲まさせてもらってますね。いやいや、もっと大事に飲まんでくださいね。どうぞ。はい、すいません。種類ごとに、これ前飲んだやつ。種類が。そうですね。お酒ごとに。そうです。特別純米酒。この前飲んだやつ。はい、そうだ。純米超辛口のタンクです。今ちょうどこう発酵して最終段階まで来てるんで。これも来週ぐらい絞ります。はい。そうですね。生きてる証拠です。発酵してます。もしよかったら、ガスが発生してるんで、直で匂うとツンとくるから、これで、顔が、すごい。これ、ずっと嗅いでる。飲みたい、飲みたい。ほんとね、グツグツこうね。これはいい。これ純米吟醸の。よかったですか？よかった。飲みたいと。純米吟醸。よし。こちらが純米吟醸。いやいやいや。いいですね。これはたまりませんね。これはね。素晴らしい。ありがとうございます。ありがとうございます。本当素晴らしい。いやー、野津くん改めてもうね、酒造り、一から見せていただきました。どうですか？そうですね。やっぱ、内部で見ることって普段ないじゃないですか。で、皆さんね、ああやって、すごく連携されて、しかも結構、社長言うように、生き物
扱ってるんだなっていうのをね、目の当たりにしてよくわかりました。いや、本当やっぱり人間が作るものですね。そうですね。うん手作りで、はい。これからもずっとこれを引き継いでいきたいと思ってるんで、どうぞよろしくお願いいたします。いえぜひぜひ。ねどうでしょう、実際にこう作ってる人が、やっぱ日本酒ってやっぱここがいいなーって、こう作ってる人だからこそ思う日本酒の良さってどういうところですか？はいはい。まあ人それぞれそのね、アルコールも、ビールが好きだとか、焼酎が好きだとかあるんですけども、やっぱり多くの方に飲んでいただいて、日本酒もこんなにフルーティーなんだとか、こんなにこの料理と合うんだとかいうのを探してもらいたいですね。はい。さっきの、ちょうど発酵してるところのね、匂いを、香りを嗅がさせてもらった時に、ね、樽ごとに全然違う。これって飲んだ時の口当たりも違うし、合う料理も違ってくるんかなというのでね、いろんな想像ができるし、楽しみが増えました。はい。徳永さん。はい。ねなんかよく、ちらほらよく名前を聞く、なんか若手の、すごいなんかこだわりの当時さんだと聞いてるんですけど、どんな方なんですか、徳永さん。彼は本当にこう、努力をする。で、毎年お米の、質も違ってきますし、でもやっぱりデータ管理を、アナログですけども、やっぱり取って、毎回もう日々勉強しておりますね。もう酒造りに関してはもう本当に知らないことがないぐらい、努力家ですね。だからまあその結果、いろんなコンテスト、やっぱり賞を出すと思いますんで、はい。ぜひ今後お楽しみにしてください。まあ国酒。日本独特の作り方。はい。前回の石破さん。それから、今の愛さん。はい。酒蔵さんで、もう直筆。高市さんのは、これが高い、貴重ですね。高市さんのその総理大臣つながりで、犬飼剛さんね。よくね、教科書で出てくるから。はい。犬飼剛さんとの、親交がございます。第29代の内閣総理大臣ですかね。はい。まあそこに、創業の時の真ん中は犬飼さんです。創業した時からもなんか縁がつながりがあってという。そうですね。こう盛りがあってこう谷町的なその感じだったみたい昔はね。で、雪鈴の創業は鈴目正宗という指名で創業したんですけど、まあ犬飼さんがその雪鈴目と雪っていうのはの白さは本年の随調とか、いい意味があるっていうことで、酒造りで、改めて雪スズメになったんです。これで、これでしたんですけどね。そうなんだ。雪スズメに途中から。創業した時はこのスズメ正宗ですね。じゃあ、その犬飼さんが、雪スズメがいいだろうという。ということで、改名して。名付け、雪スズメの名付け親。そうですね。雪スズメっていうお酒は、まあ日本酒の業界の中でもまあどういう感じのお酒との種類なんですか？そうですね。簡単に言うと仕込み水がやや硬水、中硬水なので、どっちかというとキレのある辛口のお酒ができやすい。はい。だからまあお料理に合うお酒いろんな種類あるんですけども、大体お料理に合いますね。タイと、まあハマチブリとかのもの、それらに合うものってちょっと聞きたいですよね。そうですね。よく釣れるものだからこの北条沖のタイ。
青物に合うもの。ね、はい。北条瀬戸内のお魚の白身ということで、やはりこれを、はい。いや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 。やっぱ、その時は前もね、おすすめしていただきますし、まあ今回も改めて、これはもう、白身の魚だったらこれだろうっていうぐらい、それぐらい、もう、なんか、社長自身がすごくもう自信を持ってご紹介してるようです私もね。こう飲食店でうんやっぱりそのお刺身とかうん食べるときに、まあ弊社のお酒があうん。っていろんなこう飲み食べをするんですけど、うんやっぱり一番ベストマッチですね。これは、すごいな。じゃあ、本当じゃあ、いいお酒を作ったんですね。そうですね。じゃあ、ブリに、みたいなちょっと油が乗ったみたいな、どういうお酒だと、こう、まあ人それぞれなんですけど、うん僕の中ではやっぱりこの純米吟醸、純米大吟醸、はい系がやっぱりありますね。こうちょっと酸があるようなのが濃い味付けを酸がちょっと抑えてくる。はい。それこそ本当、まあワイングラスで飲んでいただいたらちょっと味も変わってくるなと思いますね。まあ、タイとブリの刺身があって、じゃあ、タイ食べるときに、この特別純米酒超辛口、じゃあブリ、ちょっと油のったブリやったら、また、さらにスッキリな、この吟醸、大吟醸、純米のね。このプラス乗ったらチーズなんかも合うんですよ。おー。意外にチーズ合うんでね。本当ワインですね、その。どんな料理が合うんかなって想像しながら見ていくと、すごく面白いなと思って、今、社長ね、説明してもらいながら、聞いてると、あ、この魚でこんなん作って合わしたいなとかっていうのがね、想像力がすごく、いろんなかき立てられてね、いっぱい釣らないといけないなと思ってますが。でも、本当ちょっとね、酒造りが落ち着いた頃にぜひ一緒に釣りに社長、本当ね。ぜひ行きます。ぜひぜひぜひ。みんなでワイワイやりましょう。ねそう。北条の醤油はもう確保してますので。そう北条のお酒もこれてください。そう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 。まあちょっと持参してきます。あとはじゃあ私の船で魚を。そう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 。はいや、でもこれは最高のこう、なんか北条贅沢というか、北条沖で取れた魚に北条の醤油、そしてお酒で、っていうね、これは本当に最高ですね。全部がこの土地で揃うっていうのもすごいことだと思うんですよね。だからもうぜひ全国にねこれも情報発信させてもらってね、皆さんからまたね興味持ってもらえたらいいなと思っております。東京の方がいや四国にいい酒があるんだよってね、いや行き進めてってね、本当もうそういうのが本当ね最高ですよね。はい。これは。ありがとう。なんかね良かったですね。良かったですね。本当いい貴重な体験させてもらいましたね。いやーでも本当ねそこで皆さんなんか気になったらここ店舗で買えますからね。はい。そこでね本当旧道のすぐ通り沿いに一詰さんある。駐車場も広い。そうそうそう止めやすい。止めやすく。でなんか雰囲気がちょうど社長が。ありがとうございます。ああ、そうだ今ねなんとねステッカーをいいところにありがとうございます。飯田社長ありがとうございます。優しいな。早速貼ってもらいます。ありがとうございます。貼ってもらったステッカー、ね、あれを北条各地に貼りたいですよね。そうなんです。ぜひねご覧いただいてる方とかね周りの知り合いでこの北条一緒に盛り上げたいなっていう協力いただける方ね、DM いただけたら私とジュンス、取材しに行かさせてもらいますのでぜひ DM お待ちしております。まだまだね、お伝えしたい情報ってたくさんあるのでね、今後もねぜひ、応援していただければと思いますのでチャンネル登録よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。じゃあそれでは今回終了したいと思います。ありがとうございます。